深いところ何か見つけられんのかな。あ、なんか食べた。虫がいるんだな、多分な。けど草避けた後下見てないんだよね。目玉だけ下向けてんのかな。あ、なんか探してる。あ、いい顔だね。なんか最近つぐみばっかり撮ってるような